古川琴音が月く、海の始まり、で、目黒ハスの元恋人役、何度も胸がいっぱいに。古川琴音がドラマ、海の始まり、に出演。目黒蓮、スノーマン、扮する主人公の交際相手だった南雲水希を演じる。本作は、ドラマ、サイレント、で注目を集めた脚本家、産方美久によるオリジナルストーリー。28歳の青年、月岡夏はある日突然、自分と血のつながった娘の存在を知る。大学時代に付き合っていた同級生、水木の死をきっかけに彼女が7年間育ててきた子供、海と出会った夏は、自分の知らないところで過ごしてきた2人の時間を思いながら、父親になろうとしていく。目黒が夏、有村架純が夏の恋人、百瀬弥生、泉谷聖奈が海、池松壮亮が水木の同僚、角清明、大竹しのぶが水木の母、茜に扮する。夏には何も告げず、娘の海を育ててきた水木。夏とは大学に入学したばかりの頃、新入生勧誘の場で出会う。夏はマイペースに話し続ける水木を、変な子だなぁと思っていたが、気づけばお互い笑顔で話すように。その年に交際を始めるが、2年生になり就職活動に取り掛かろうとしていたある日、夏は水木から想像もしていない言葉を聞くことになる。